日の揺らめく薄暗い地下アジトに突然爆発音が響き渡る。現場に到着したその目に映ったもの、それは探し求めていた友内葉佐助の姿であった。佐助と共に木の葉への帰還を願うナルト。しかしイタチへの復讐に囚われた佐助にナルトの声は届かず、両者の意志は激突するのだった。サスケ君、なんで？俺の目的、その邪魔をするのだ。お前たちを消すまでだ。ナルト君、こうなったら力ずくだってばよ。戦闘開始。援護しようか。お待たせ。ここまでだよ。こんなとこかな。援護しようか。瓦礫の山と立ち上る煙、広がる荒廃の地だが、そこに一畳の光が降り立った。その光とは戦術を手にした渦巻ナルト本人であった。地雷屋の仇であるペイン、それを前に
ナルトの叫びは天に響いた。お前がペイン、お前がエロ仙人を。お前の死が平和へとつながる。おとなしく捕まれ。切りつけてやる。戦闘開始。戦闘開始。師匠の意志は俺が受け継ぐ。平和は俺が実現してやる。ナルトはサスケについて許しを請うためこの葉を断つが、その道中かつて出会った暁の一人トビと出会う。トビは自らの正体を内葉マダラと名乗り、今はサスケを手なずけていることを告げる。サスケを操る張本人が目の前にいる。
渦巻きナルトの拳は強く握られた。キュービー、渦巻きナルト、さてどれほどか。てめえがサスケを